私たちはいつも神に迷惑をかけているでしょうか？父が子らを憐れむように、主はご自分を恐れる者を憐れまれる。詩編103編13節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。今日読む詩編103編13節は、それが神と人間の両方によって示された愛の応答であることを思い出させます。イザヤ書49章で、神は、たとえ母親が自分の子を忘れても、神はご自身の子供たちを忘れられないとおっしゃっています。イザヤ書49章15節。神はご自分のために保証します。私はあなたを手のひらに書きました。イザヤ書49章16節。神との親密さは、神を恐れ、他人や自分自身ではなく神に頼る者だけが持つのです。私たちの神だけが偉大であり、その愛は私たち一人一人に際限なく永遠であるという証言を続ける前に、インターネットソリューション、インソルのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、時代の美しい家族、ケシやアークの賛美に同行します。愛を込めて次のような賛美を捧げます。HE はさらに大きい。HE はさらに大きい私の中で私の中で。HE はさらに大きい。HE はさらに大きい私の中で永遠に。イエスは偉大です。イエスは偉大です私の中で私の中でイエスは偉大です。イエスは偉大です私の中で永遠に。私は次のように書いた記事を読んで強くなったと感じました。幼い子供を持つ数人の母親が祈りに対する励ましの答えを共有しています。ある母親は、自分の様々な必要で神に迷惑をかけると自分勝手に感じると認めました。神が直面しているすべての人々の必要と比較すると、私の状況は神にとって取るに足らないものに見えるに違いないと彼は説明しました。しばらくして、母親の息子がドアに指を挟まれて叫びながら走っていきました。母親は、お母さんが忙しいのに、指の痛みでお母さんを困らせるなんて利己的なんだろうとは言いませんでした。いいえ、むしろ彼は大きな同情心と優しさを示しました。ですから、指を痛めた子供が母親のところへ自由に駆け寄るのと同じように、私たちも、日々の問題を抱えていても、いつでも、どこでも、どんな状況でも、神のもとに駆け寄ることができるのです。私たちの慈悲深い神は、私たち、あなた、そして私に興味があるからといって、他の人を無視することはありません。神は子供たち一人一人に対して無限の時間と愛を持っています。神が些細なことだと考えているような人間の必要性はありません。アーメン。今日のインスピレーション。神は世界の重荷を肩に負い、子供たちを手のひらに抱きます。Yesus terlebih besar, Yesus terlebih besar di dalamku, di dalamku. Yesus terlebih besar, Yesus terlebih besar di dalamku selama-lamanya.
Yesus terlebih besar, Yesus terlebih besar di dalamku, di dalamku. Yesus terlebih besar, Yesus terlebih besar